Oke guys, sekarang kita mau ke Jinja. Apa tahu? Saki nanti. Nano Jinja? 髪を切ったとこ。Nano Jinja? あ、これ？Hmm. 知らない。調べよっか。 Wah, nggak tahu lah pokoknya ini lah kita mau ke sini ya. Kayaknya terkenal banget, rame soalnya. Terus banyak ini apa cewek-cewek cakep karena ini musim panas. Itu tuh biasanya agak lebih seger gitu kalau lihatnya. Shit. Wow, ini dia. 食べ物ですよ。同じことする。プリンシパーレ。YouTuber が。うわ、すげえ、カニとか売ってるやん。おお。あ、どうか。カニ。高いですよ。一1本で。 700円。いや、本物かわからないよ、これ。偽物かもしれんけどね。偽物。いや、ここで食べたいけど、今食べたらもったいない。あ、そうね。それで食べたいわ。まあ飲み物だけは。飲み物は。OK。おお。いろんな屋台のあるんだな。一回これ働く側でバイトしたことあるよ。バイトしたことある？働く側で。どうだった？まあ楽しいけど、うん。まあやっぱ遊びたいね。自分が回りたいわ。確かに。高校の時？うん、高校の時。着物。着物着る？はいよ。暑い。暑いね。暑いよ。あ、体にひっくり返る。おお、美味しそう。タコ。可愛いなばかりな。あれは可愛い。可愛くないし。おお、嫌いし。彼女作ってや。彼女作ってや。彼女作ってや。作ってや。彼女くれ。ゆかさんの彼女。いやいやいや。いないよ。いや、三人いないよ。いないよ。何の彼女？年上？いやいやいや。したよ。下なんだ。したよ。なんで？高校生。高校生？いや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 。犯罪やん。いや、ちゃうよ、ちゃうよ。おお。おみくじ？恋みくじあるよ。恋みくじ。恋みくじ。ああ、結ぶね。じゃあじゃあやって。やろっか。うん。僕はダメ。え？マジ？普通のおみくじか恋みくじがあるよ。ああ。こっちが普通。普通というかまあそうね。こっちが恋愛。あ、写真ダメか？写真禁止が。Dia lagi buka ramalan. ああ、大吉や。え？大吉や。どういう意味？一番いい。おお。大吉、小吉、中吉とかいっぱいあるの。あ下は何で一番凶っていうダメなやあ。つ。ダメなの。大凶とかがあるんですよ。あおお、いいよ。あ。おお。願望、何書いてある？仕事とか、仕事はひるむことなく突き進めば制覇す。まあ頑張ればいけるってこと。そういうこと書いてる。すげえ。病、なんか病気とか、勝負事。恋愛は受験もあるんですね。受験ね、受験なんかやんないけど、まあまあそういうこともあるよ。神ね。でも仕事はちょうどいいやん。ああ、仕事いいよ。ちょうどいい大吉屋がいいことしか書いてないよ。おおえー、すごい。さすが。ギリギリした撮っね。た。ちょっと写真撮っと。していいの？いいよ。あ、いいんだ。別に。
宗教関係なく宗教関係ない。 1円なの。50。お祈りしてそこにお金ですか？そうお金入れてなんかやり方あるけどあんま知らない。パンの数とかうんやり方あるけど知らん。数ですとか。 2回ぐらいやるの。そう真似したらいいんだ。あんまやってみ。終わった？願いは何？願いは何？願い言ったら叶わないから口に出したら叶わないからああ、そういうことか。まあ別にいいけど。これ何か知んない。でもだんじりみたいだねこれ。だんじりわかる？知らない。なんかわっしょいわっしょい、みたいな感じ。それの最高級版、最強。一番高級うん。金ピカイシ。そうわかんないそうね。人がいますか？あ人がいますか？いないよ。あでも昔はいたんかな。わかんないけどね。昔は言ったんよ。ねなんか王国？わかんない。知らない。日本人でも知らないって。日本人知らないよそういうの。まあこんな感じya. Jadi beginilah guys suasana di kuil-kuil. Ini udah ngikutin dia. Banyak yang kawaii. Oh, なんかやってそうよ。ポンポコポンポコ言ってるし。 lagi rame guys di sini guys. すげえ。いや、音楽か。 Banyak yang jual makanan. Ah, dulu itu tahu itu ya. Oh, Oh, nani are? Pizzaか。 wah. あ、流しそうめんちゃう。流しそうめんやってるよ。 長そうね。流しそうめんやってるよ。食べたことありますか？あ、あるよ、何回か。でもそんなない。1、2回。おお。やりたくないの？やらなくていいの？あ、後でいいやん。後でって何？おお。長そうめん。そうなんかあるの？子供やね。うん。普通の公園かな。おお。こっちは涼しい。涼しい。うん。暑いよ。ね。捕まる。捕まる。警察。警察。おお。adem。ああ、気持ちいい。新しいあ、そうなの？女の人。あ、小堀さん。あ、小堀さん。僕それと同じよ。同じですか？上手。誰？小堀さん。小堀？うん、女の人。ああ。小堀さんね。 Oh, ada yang jualan matcha guys. Oh, ini yang disuka dari musim panas tuh. Ini oh. かしら。おかしい。あ、またあれ。生やつ橋。いや、暑すぎる。何？火が。両方によると今日はなんか曇り
曇りはずやん。じゃないね。全然晴れてるね。釣れてるやん。Oke guys, sekarang kita lagi ada di kayak museum gitu. Dan ini ada ini nih, apa kayak keretanya. Nanti pas Gion Matsuri, pas Matsurinya hari Senin nanti, yang kayak gini tuh bakal ada di jalanan, bakal gerak, bakal didorong sama orang-orang. Ini mah kayak di museum ini. 何年？何円これなんで？何円ですか何円？ピクの。引くのあ、引くの？はい知んない。何円ですかこれ Oh, jadi kayak gini nih nanti pas ini pas Matsurinya tuh. Pada naik terus ditarik. Oke guys, karena hari ini panas banget, jadi kita mau beli es krim. Matsuri mo kita no kuni kara. あ、いらないです。大丈夫です。はい、ありがとうございます。はい、すいません、お待たせしております。ちょっと悩みます。これ？いかす。こはい。っちのスムージースムージーの S でいい？ S S S サイズ。サイズ。はい。はい。僕もスムージーのこの黒蜜きなこ。きなこ S で。Habis makan es krim, kita lanjut lagi jalan guys. Banyak yang ngantri ini pesan es krim. Selesai. Wah, atsu. Nakan hou ga ii ya? Nakan hou ga ii. 何これ？団子？